こんにちは。株式会社マイコールの江原と申します。弊社は呼び出しベルの製造販売を行っております。マイコールスマジオゲストレシーバーゼロと3機種ご用意しておりますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。デモ機の方も無償でお貸し出ししておりますので、どうぞお気軽にお申し付けくださいませ。ありがとうございました。